皆さんおはようございます。フィリピンダボ情報チャンネルの町田です。本日もフィリピン全体とダボ地域の情報についてお伝えします。まずはフィリピン全体の新型コロナウイルスの情報についてです。現在1週間以上にわたりフィリピン保健省は1日に少なくとも200人の新規感染者を報告しています。そして5月19日午後4時時点での情報ですけれども、新規感染者が224人増えています。これにより感染者の総数は 12,942 人となっています。そして回復者は114人増えており、回復者の総数は 2,843 人となっています。死亡者は新たに6人増えており、死亡者の総数は837人となってますね。そしてこちらにある NCR というのはマニラ首都圏のことを指しまして、新規感染者のうちの 78% をマニラ首都圏が占めているということですね。174人出ています。で、2番目に多いのがその他の地域で 15%、 33人ですね。で、リージョン7、リージョン7というのは中部ビサヤ地方で、セブヤボホールを含めた中部ビサヤ地方のことを指します。17人出ており、これが全体の 7% を占めてますね。保健省のデータに基づきますと、過去9日間連続して1日あたり200人以上の新規感染者が出ています。そして2020年5月11日から5月19日までの1日あたりの新規感染者の数は205人から292人の範囲でした。一方、同じく5月11日から5月19日までの間、1日あたりの死亡者数は最初の5日間で11人から25人の間でしたね。その後の3日間は6人、7人と1桁レベルにまで低下しています。そして回復者数は同じく5月11日から5月19日までの間だけを見ますと、1日あたり74人から最大145人までの回復者となっています。そして新規感染者の大部分はマニラ首都圏から出てるんですね。この表の左下に出ているマニラ首都圏は現在修正を加えた強化されたコミュニティ隔離、通称 MECQ と呼ばれているんですけども、それの5日目に入っています。現時点で5月31日までこの規制は続くとされています。そして同じく表にあるリージョン7中部ビサヤのセブ市とマンダウェ市は5月31日まで引き続き強化されたコミュニティ隔離、通称 ECQ という一番強い規制が続く予定となっています。中部ビサヤ地方のセブ市とマンダウェ市以外の地域は、私が住んでいるダバオや他の多くの地域と同様、一般的なコミュニティ隔離、通称 GCQ となっています。ちょっとですね、もうこの横文字の、しかも省略の GCQ とか ECQ とか MECQ とかで分かりにくいですというコメントが多く見られるんですけども、まあ、今、大きく分けて3段階に分かれていて、マニラ首都圏をはじめ、ルソン島のいくつかの地域が、真ん中ですね、MECQ、修正された、強化されたコミュニティ隔離、そしてセブ市とマンダウェ市はそれより上の ECQ、強化されたコミュニティ隔離、そしてダバを含むその他のほとんどの地域は、一般的なコミュニティ隔離、GCQ となっています。はい、次です。これ私ちょっと驚いたんですけども、フィリピン国家警察によりますと、なんと250人の警察官が新型コロナウイルスに感染しているということが発表されました。5月18日の時点で4人の警察官が新型コロナウイルスでもう亡くなっており、69人の方はもう回復しているとのことです。そして残りの方は治療中であるか隔離を続けているとのことです。フィリピン国家警察によりますと、感染した警察官の大半はマニラ首都圏警察のメンバーであり、これまでなされてきた強化されたコミュニティ隔離の実施の一環としてマニラ首都圏内の検問に配置されていた警察官であるとのことなんですね。まあ、私の動画でも触れましたけど、医療従事者のですね、感染者が増えているっていうのは注目されていますが、まあ、検問でですね、もう毎日大勢の人に接している警察官も最前線で活躍しているうちの一人であり、すでに多くの人が感染してしまってるんですね。こういう情報を知ると本当に不必要に外出するのは良くないなと、避けなくちゃなと心から思います。検問で頑張ってくださっている警察の方々にも感謝しながらですね、
新型コロナウイルスの早期収束のため、不必要な外出は避けるようにしたいですね。はい、続いてダボー地域の情報です。5月19日の午後5時の時点での情報です。新規感染者は7人増えまして、これで総数が222人となっています。回復者は新たに6人増えまして、総数は114人となっています。そして死者は出ておらず、25人のままとなっています。そして次もですね、またショッキングな情報なんですけども、5月19日にダボー地域保健省がですね、ダボー地域内における医療従事者の感染者の増加のため、医療従事者自体が減少してきているとのことなんですね。それによって現在事務職を含む500人の医療従事者を募集していると発表しています。5月19日時点でダバオ地域内で41人の医療従事者が新型コロナウイルスに感染していることが発表されました。このことについてはダバオ市のサラ市長も触れており、医療従事者が不足してきているため、本当に不要不急の外出は控えてくださいと繰り返し呼びかけています。また感染者の隔離施設の病床を1000床に増加する目標をダバオ市は立てているんですが、5月16日時点ではまだ530床しか確保できておらず、目標に届いていないという報道もなされています。こういうこともあり、昨日の動画でお伝えしたダバオ市長の怒りの発言につながっているんですね。もっと危機感を持ちなさいということですよね。はい、というわけで引き続き感染者はフィリピン全体でもダボー地域の中でも増え続けています。そして規制が多くの地域で緩和されている中、多くの人が外に出ていると、仕事で出ている人もたくさんいますけども、そうでない人も外に出ているということで、ダボー市長が怒りを示しているという動画を昨日の動画でお伝えしました。本当にですね、不要不急の外出は控えて、でもし仕事に行かれる方は、一般的に言われているソーシャルディスタンスを取るですとか、睡眠をよくとることですとか、あとは手洗いうがいを頻繁にするとか、外から家に帰ってきたらすぐシャワーを浴びるとかですね、できるだけの対策をしていただければと思います。はい、それではこの動画は以上となります。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。